地球の皆さんこんにちは、月くんと申します。平凡です。今日は好きなぐんぐんカットトップ3発表していきたいと思います。ついにやりますね。やろうやろうっつってて、なかなかやれずにいた企画ですけどもうんまあ多分どうせ被ると思うんで、その好きなぐんぐんカットが、まあその撮影する前にね、事前になんかさらっとそのぐんぐんカットについて喋ったりしてたんですけど、まあおそらくまあほぼほぼ被ってやるであろうということで、まあ被ったら被ったでまたああだこうだしてやればいいんでとりあえずやっていきましょう。はい、じゃあ早速いきますか。じゃあ、平凡の好きなぐんぐんカット第3位、太郎です。太郎ね。いやー、かっこいいね。効果音らしい効果音というか、それこそ初代の有名なあの音みたいな感じの音はないんですけど、それが逆にいいというか、ブイーンってあの音だけ。で、あと、まあ黒バックに銀色のバッカーナもかっこいいし、ハゴロムフーズみたいな、あ、そうポチャーンのそうそうね、ハゴロムフーズのやつを上から見たみたいな。そうあれかっこいいっすよね。かっこいい。あれは本当にパーなのもいい。そうなんですよ。最近そのニュージェネからウルトラ入った人たちからしたらね、手開いたりグーってやったりとかいろいろいるのは当たり前な感じだと思うんですけど、まあ当時のね、パーで出てくるのは太郎だけやったから。やっぱそのエース、まあ帰りマンぐらいからですけど、帰りマンエース太郎あたりはいろんなそのバリエーションを出そうとしていたのかもわかんないんですけど、これかっこいいですよね。太郎があったからこそ、まあ、メビウスもそうだし、まあそのオーブのバーンマイトとかもそうだし、そのいろんなその太郎の変身、それこそタイガもそうだし、いろんなその派生があるっていうのもあるし、タイガもバンマイトもハゴロムフーズあるし、そうハゴロムフーズ、あんなことハゴロムフーズって言わんといてほしい。いやいや、一応分かりやすいじゃん。いやまあ特に俺ら上の世代とかはより分かりやすい10代とか20代前半の頃とかはポカンかもしれんけど、逆にハゴロムフーズ知ってんの？知ってるよ。伝わると思ってなかったよ。いや俺は伝わってるよ。何それみたいなリアクションで動画のそのカメラの向こうにいるその俺らよりも上の世代の方々に向けてのボケやったのに、伝わるんやってのだけど。いや伝わりますよ。あ、そうなんや。伝わります。なんで敬語なんかよくわからん。ごめんなさいね、ちょっと皆さんのポカンを代弁できなくて。右下か左下かど真ん中か知らんけど、ハゴロムフーズのポチャーンのあれは載せないから。はい、というわけで、じゃあ、平凡の第2位、エースです。ちょっと先ほどね、ちょっとちらっと触れたんですけど、いろんなバリエーションが出てきた時期ということで、まあエースはね、元になってる音というかは、まあ初代の音だと思うんですけど、ベーシックなチューこれベーシックなそうちょっと真似できてないかもしれんけどあれなんですけど、エースはね、こう低音が入ってるんですよね、それに。ギュイーンみたいな音が入ってるんですよ。わかる。伝わるかわからんけど、エースのグーンカットちょっと調べて聞いてほしいんですけど、改めて。ファイティングエボリューションのあれ出そうかな。どこまで再現されてるかわからんけど、確かに。そう、ね、低音がすっごい良くて、で、あとやっぱ回転しながら出てくるのがいいね。そう、あれがね、なんかもうシンプルなアレンジなんですけど、それが非常にかっこよくて、あと後ろのレインボーの効果線もかっこいいし、しかもまああれがウルトラタッチからあれに繋がるのがかっこいいんですよね。そう、だからそのリメイク版のグングンカットとかじゃなくて、昭和のオリジナルのグングンカットがいいんですよ。太郎もエースも。そう、もうだからもうかっこいいしか言えないんですけど、好きな何々シリーズは大体全部かっこいいしか言えない。語彙力がね。そう。まあその辺はね、もう分かってくれるやろ。さすがに。まあね。同じウルトラファンしか見てないはずじゃないから。間違いない。これウルトラファン以外でここまで見てる人ってだいぶやばいやつ褒め言葉としてありがとうございます。もしいるとしたらね、本当にありがとうございます。抱きしめたい。そんなわけないと思うけど、そもそもグングンカットって何っていう話だし、だいぶそっから動画のタイトルからもうだいぶその足切りがあるというか、しかも俺らの好きなやつだから。知らんがらね。そう。はい、まあエースやっぱかっこいいっすね。なんかレインボーに回転っていうめっちゃやんちゃな感じがいいよね。そのエースのやんちゃっぷりが出てるのもいいよね。なんかこれは褒め言葉としてですけど、なんかこう別に凝ってはないじゃないですか。そのレインボーで回転して出てきて、言うてしかも4作品目のグングンカットだからそりゃそうやねんけど、そうなんかそのアレンジの幅としてはすごい誰しもが思いつきそうなアレンジなんですけど、それがいいんですよね。音に注目してください皆さん。音が本当にかっこいい。はい、じゃあ最後、平凡の好きなグングンカット第1位は
ガイアです。でしょうね。絶対言うと思った。まあ昭和と続いて平成なんですけど、ガイアはね、ぐんぐんカットとは何かというか、なんかこう難しいんですけど、ガイアってこう段階的に出てくるじゃないですか。ダンダンダンって出てくるじゃないですか。あれがいい。初代にも言えることなんですけど、ダンダンダンって音とともにこうでっかくなってってるのがすごいかっこいいというか、ダイナミックだし、力強いし、ダンダンダンの前のそううまい。まずいいよな。かっこいいし、ダーンダーンもかっこいいし、そのバックで流れてるみたいな、わかるさ、わかるよ。わかるよ。いいよね、なんか全部いいよね。そうなんですよ。でそれにそのままてってに大体繋がってるんで、それもめっちゃいいんですよね。そう繋がってるのがいいよね。でそっからデーンって着地なんで、ダイナミックでアグレッシブな感じ、もう巨人っていうのがもうすげえ伝わるというか、めっちゃかっこいいですよね、あれ。でまあガイアがね、大地の光を授かってるウルトラマンなので、なんか大地の力強さっていうのがすごい表現できてる感じが。それが表現できてるよね。普通にかっこいい。ポージングもなんかオーソドックスな感じじゃなくて、ちょっとなんかオリジナリティがある。そうこう足がこうなってるから。そうそれがかっこいい。それで月くんの3位いきます。ウルトラセブンですね。ぐんぐんカットでは正直ないかもしれんし、セブンのあれは変身シーンであってぐんぐんカットではないって判断してる人もいると思うんですけど、一応今回はぐんぐんカットとして分母に入れてあれしてます。ごちゃごちゃやけど大丈夫。カテゴライズしてるってことね。音がまずいいやん。ブーン。音聞いたらやっぱウルトラセブンやってなるじゃないですか。なるね。ウルトラマンのチューとブーンがやっぱ2台だと、間違いない。音だけ変身したねってなるやん。わかる。他のウルトラマンのやつはさ、んってちゃんと聞いて、はいあれねってなるけど、初代とセブンはもう聞いた瞬間、はい、あなたセブンですねって、もうアイマスク知ってるわ、はい、あなたセブンセブンさん、ダンスさんですねってなるやん。そんななんか冷静に判断できるの？できるもうセブンってならん？はい、あなたいやセブンですね。日常的にセブンいないとそんなことにならないね。はい初代ですね、あなたはってなるやん。いや、まあ瞬時に言いたいことは分かる。それぐらいなんか耳にこびりついた音というか、その順番にブルブルってなっていくのもめちゃくちゃかっこいいし、メカニカルというかね、そうあれもいいよね。で感じの変身って今ないやんか。そうね。ずっとみんな基本的にはこっちでいく感じの変身って今ないし、なんかいまだにオリジナリティがあるっていうのがすごいな。そのオリジナリティっていうか、他に被るあれがないっていうのがすごいなっていう、唯一無二感があるのかな。まあセブンタイプのウルトラマンだったら、たまにこう段階的に変身していくみたいな描写がされてることはあるにはあるんですけどね。マックスとかもそういうのシーンはあるにはあるけどさ、ゼロもオメガもね一応あるにはあるけど、やっぱ確かに唯一無二というか、セブンやなっていう感じ。そうね。でまあ2位と1位はかぶってるんでさらっといきますけど2位はガイアです。2位はもうやっぱりかぶってます。さっきも言いましたけど、ダンダンがかっこいいのは当然として、ダンダンの前のフもまずかっこいいで、ダンダンの途中に流れてるバックの音もかっこいいと。もう2回目やけどね、もうそれが全てというか、まあ間違いないね。力強さもあると。でさっきも言ったけど、てっててれれってにつながる。もうかっこいい。さっきも言ったよ。もう最高、あれは。かっこいいね。で1位太郎。はい、太郎。はい。で太郎一個さっき言い忘れてたことあるやけど、ドゥイーンって変身してから「テテレテテテターウルトラマンナンバー6」ってレレテレテテレテテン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 ウルトラマン。それってさ Z とかさっき言ったガイアとかもそうやけど、そのぐんぐんからテーマソングに繋がっていくみたいなの多分元祖じゃないあれ。
あー確かに多分そっかまあそういうシーンがあったかもしれんけど、うんそれが定番としてやってたのって多分分かるそうハフロムフーズデーン来てからもうデーンが終わるか終わらんか、もうあずすんあずでもうデデーンやいなや、ハフロムフーズからのデュイーンやいなやデーレーテーテーテーあれよくないあれまあ分かるすごく分かるデーレーテーテーがいいよねでどこら腹立つデーレーテーがいいそうめっちゃ腹立つそうやなっていやまあね心腹立つけどいやそうやなってまあねあれかっこいいハフロムフーズからのデーンからだってデーレー分かっちゃってだってかっこ1位やから1位やからね熱を伝えないとハグロムフーズからの方が腹立つわいやかっこいいから腹立つわいや最高太郎がやっぱ一番かっこいい俺的にはね言わせたけど初代は電ドリです間違いないです当たり前なんだあれが多分さすがに1位になるべきなんでてかもうね初代なんか入れちゃったら実質それ2個しか発表しないことになっちゃってあとフォローじゃないけどニュージェネが入ってないのは不利だからですどう考えてもパターンがやっぱどんどん消費されていってそれはまあ不利だよねっていうだからまあ入りづらいかなっていうので今回は入ってないけどニュージーで言ったらプリミティブとかかっこいいそうねプリミティブが俺は一番好きだねあとその Z 関連のタイプごとにテーマソングみたいなのがあってさっきのその太郎みたいな感じで変身した直後にそのテーマソングが流れてそのまま先頭に入るみたいなあの流れが Z かっこいいとあと銀河も好きですね銀河もかっこいいね後ろに銀河がこうなってるのがメビウスのマークの感じで銀河の真似もそう銀河ストリームもかっこいいしねかっこいいハゴルムフーズがちゃんとあるしそういえ使ってるちゃんとハゴルムフーズあとフュージョンアップゲームそのフュージョン元のウルトラマンのかっこよさありきとはいえちゃんと混ざってる感じがやっぱかっこいいよねなんかおってそうスペシウムゼビリオンとかにね代表されるようなあれは初代の音も入ってるしティガの音も入ってるじゃないそうそれはテンションは上がるんですけどまあねそのかっこいいんですけどもちろんねやっぱそれは初代の音かっこいいよねっていう話になってきちゃうのでっていう感じですかねあくまで僕たちの個人的なね好みの発表なのでまあその辺はね皆さんコメントで皆さんの好きな文化っても教えてくださいぜひ気になるよね普通に気になるねはいというわけでね好きな文化と久しぶりに動画撮ったんでなんか面白い動画になるのかなっていう不安がありますけど拭いきれないね皆さんコメント欄で好きな文化とよろしくお願いしますよろしくお願いしますということでご視聴ありがとうございましたさよならガヤどの声だっけよし